皆さんこんにちは。カメランドイムラン TV のカメランです。イムランです。動画見てくれている人ありがとうございます。今回は家でもできるお水を使った簡単な実験を2つやってみたいと思います。これを見たら君もすぐにできるようになります。ぜひやってみてね。そして実験が終わったら最近発見した楽しい遊びもお見せしちゃいます。最後まで見てね。まず1つ目の実験はコップとお水でできます。はい、まずやりますね。じゃあまずこの紙でこれ蓋、空気が入んないようにちょっといいと思うからまあひっくり返すときはちょっとはこぼれると思います。じゃあ井村もやってみてね。紙。そろそろひっくり返してみて。もうちょっとこっちで。おちょっとの間でも見えましたか皆さん。空気が入んないようにやるの。そろそろひっくり返してみて。そこら辺もお、できてるすごい。時間も結構いい。これはね、地球上のものは上下左右あらゆる角度から空気で押されています。これを大気圧と言います。逆さまにしたコップにも下から押し上げようとする力が動いているから水はこぼれません。最初は失敗するかもしれないけど 2,3 回やればきっとできると思うからぜひやってみてね。はい、2つ目はコップ2つ、生卵2つ、お水、塩、箸があればできます。卵を入れたコップに水入れます。これぐらいでいいんじゃない？同じぐらいでね。で、そして卵は沈んでますよね。で、この中にこの塩をじゃあ比べるために一つに塩を入れますね。じゃあ4杯ぐらい入れるといいって。これでいいかい。このくらいでいい。じゃあ混ぜよう。浮かべ。じゃあ塩がまだ少ないと思うのでもうちょっとやって溶かします。水に塩を溶かして塩水にすると塩水の方が重くなって卵が浮かびます。これ結構楽しいからぜひやってみてね。はい、今日はお水を使って遊んだので最後までお水で遊べるものを紹介したいと思います。はい、これです。これは実は100円ショップで発見したものです。以前は100円ショップのおもちゃあまり買ったことなくて知らなかった。最近休校で毎日いろいろ遊んで試しているからこういうものも発見できた。100円とも思えないぐらいよくできてます。これをお水に入れて待つだけで中からいろいろが出てくる。何が出てくるかドキドキしながらやるから結構楽しい。冷たい水だったらカプセルが溶けづらくて時間がかかるから少し温かい水の方がいいです。これは今日動物園と水族館編を買ってきましたがいろんなのがあってお花、植物、恐竜、昆虫、乗り物などなどいろんな種類があったから
遊んでみてね。今日は私が水族館、イムランは動物園のを水に入れたいと思います。一つに12種類入っているからコップに分けました。これからコップに温かいお水を入れたいと思います。はい、温かい水を入れました。待つだけです。じゃあ待ちましょう。もうほとんどできてるよね。できてる数数えてみよう。これ何？ウミガメだこれ。1、2。これイルカじゃん。イルカ。まだできてない。カンガルー。ここに書いてあった。これ分かった。これカニになった予想通り。これ。馬だ。僕がいいと思ったのはこれ。タツの落とし子。これなんかこう引っ掛けそう。もう一つがどれだろうな。このエイです。イムランは？僕は馬とカンガルーとヒョウ。全部強いじゃん。さっきのはコップだったので見づらいと思うのでここに入れてみました。動物も入っちゃってる。水浴びしてるんだよね。プカプカ。これはそれシャチ。サメ。やっぱ霧もいいかな。霧。私がここで一番でかいのだ。じゃあ勝負。ずるいぞ。勝ってるけど。はい。カプセルを溶かした水は絶対に飲まないでね。今日はここまでにしたいと思います。次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで、ほし。サメ。おー。